内戦が続くシリアで、アサド政権に包囲で、医薬品の供給が止まるなど、医療体が崩壊している反政府勢力の支配地域か、症状の重い病人の搬送が始まりました。シリアの内戦ではアサド政権が圧倒な位を確立していますが、首都ダマスス、郊外には反政府勢力の数少ない拠点、抵抗を続けています。政権側、4年前から周辺の道路を封鎖し、この地を包囲してきたため、現地では、薬品が、圧死して医療体制が崩壊して今が、シアノア果術技組織にあたる赤新月は26。症状の重い病人に、地域の外にある病院、治療を受けさせるための救急搬送をはじめ、と発表しました。これまでに運び出れ、のは4人で、今後、数日かけて、531人ほどが搬送される予定で、反不正力によりますと、拘束していた朝、政権の兵士を、同じ人数だけ解放する子を条件に、政権側が搬送を認めたという、とです。ただ、国連はこの地域では、500人を治療のため、緊急に外、出す必要があるとしています。全体で40万人ほどが、食料、足による栄養失調などに直面し、人道上が悪化しているとして、援助物資の搬入、認めるよう政権側に求めていますが、実のめどは立っていません。